はい、どうも、東野です。ご視聴ありがとうございます。これから進化ネクロを作る人のためのデッキ解説ということでやっていきたいと思います。これから進化ネクロをやってみたいけど、どんなカードがあるか全くわからないという人のために、本日はカード1枚1枚ね、丁寧に説明していきたいと思います。本日紹介するデッキはこちらになってます。必要エーテルは 44,450、レジェンドカードは9枚入ってます。全環境のね、ドーン・オブ・カラミティの後半から出てきたデッキで、比較的新しいカードがね、入ってるので、今後もね、長く使っていけるかなと思います。ちょっとね、強すぎるんで、ナーフされる可能性がないわけではないんですけども、結構ね、長く使っていけるカードがいっぱい入ってるかなと思います。で、本日のね、動画の内容なんですけども、はじめにデッキの特徴とキーカードですね、の数字やフィニッシャーの説明をした後、プレイのね、優先順位が難しいので、そのプレイの優先順位の説明をして、その次にね、細かい立ち回りの話をしていきたいと思います。序盤に出したいカード、破壊によるドローと墓場稼ぎ、ネクロマンス10の達成方法、ケルヌンノスの使い方、進化回数を稼ごう、リーサルの取り方というところで説明していきます。その対戦リプレイを見て最後にまとめというところで進めていきます。最後まで見ていただけると進化ネクロのね、立ち回りがわかりますので、ぜひね、よろしくお願いします。では行ってみましょう。はじめにですね、デッキの特徴です。カースメーカースージーの能力で進化回数を稼ぎながら盤面を作り強力なリーサルを決めるデッキです。数字を何回も出して進化回数を稼ぐのと、その進化回数を重ねたことによって強力なリーサルが取れるというデッキになってます。キーカードのですね、カースメーカースージーです。カード能力から見ていくと、直接召喚、自分のターン開始時、このバトル中、自分がネクロマンスした値の合計が10以上なら、これを1枚自分のデッキから場に出す。能力によって場に出たとき進化する。ファンファーレ、相手のフォロワー1体をマイナス0、マイナス6する。進化後、攻撃時、ネクロマンスにランダムな自分の他のフォロワー2体をプラス1、プラス0するという風になってまして、ネクロマンスの消費が10になると直接召喚で出てきます。直接召喚でもリアニメイトでも場に出た時に進化します。で、進化後、ネクロマンス2で場のフォロワーにね、バフをかけられるというような効果を持ってます。なのでね、この数字を直接召喚やリアニメイトで何回も出して進化回数を稼いでいくというところがね、このデッキのポイントになってます。強力なフィニッシャー2体ですね。スケルトンレイダーとグリームニルがいます。スケルトンレイダー8コストの、フォロワーなんですけども、自分のターン中自分のフォロワーが進化した時、自分の手札のこのコストをマイナス1する。疾走。自分のターン中相手のフォロワーが破壊されるたび、相手のリーダーと相手のフォロワーすべてに1ダメージ。上限は1ターン20回。ファンファーレ、相手のフォロワー1体を破壊する。ということでですね、進化でコストダウンしていきます。あと、相手のフォロワーを破壊するごとに盤面全体と相手のリーダーにも1ダメージ入っていくというところと、44疾走というところで、低コストでね、盤面を取ったり、相手のリーダーに、ね、ダメージ与えていけるカードになってます。で、グリームニルは、進化5回達成していたら、2×5 のランダムダメージが飛んでいくんですけども、相手の盤面にフォロワーがいないと、相手のリーダーにね、この10点が飛んでいくというところで、この2体を組み合わせて、リーサルを取っていくのが、このデッキのね、勝ち方になってます。でね、今説明した、内容ですね、ネクロマンスとか墓場を稼ぐとか、そういったことの優先順位がですね、難しいので、ちょっとそこ整理したいと思います。で、優先順位のね、一番高いものとしては進化回数を稼いでスケルトンレイダーのコストを下げるというのがね、目標になっていくんですけども、それをやるためには数字を自動進化させることと、スケルトンレイダーをね、手札に持ってないといけないんですね。グリームニルはね、進化5回達成していると、後から手札に加わった後でも、その 2×5 のランダムダメージを出すっていうのはできるんですけど、スケルトンレイダーはね、最初から手札にないとコスト下がっていかないので、スケルトンレイダーは手札に加えることは重要になってきます。で、スージーの自動進化をするための方法としては2種類あって、リアニメイト4で数字を出すというのと、直接召喚で出す2種類の方法があります。で、リアニメイト4を出すためには、数字をね、1回破壊しておく、操作しておくってことが必要になります。あと、直接召喚するためには、
ネクロマンスの消費量が10にね、達成している必要があります。なので、数字がね、手札にない時には、この直接召喚で出して破壊した後、リアニメイト4に持ってくみたいなね、そういう流れが考えられます。で、基本的にね、この目標を達成していくためには、墓場を貯めるのと、ドローを回していくという必要があるので、序盤の立ち回りを説明するときにね、まず墓場を貯めてネクロマンスを使うというところと、ドローを回してスケルトンレイダーを手札に加えておくという動きをね、どんどん進めていく必要があります。でちょっとね、条件複雑なので、このあたりをね、デッキを作って回しながら、どういう優先順位になるかってことは覚えておく必要があると思います。でここからね、細かい立ち回りのお話をしていきます。序盤に出したいカードを順番に説明していきます。ルナは1コスト02のフォロワーで、ファンファーレルナの人形1枚を手札に加えるネクロマンス6、自分の1を1回復、進化時ネプロテンプテーション1枚を手札に加えるとなってます。で、このルナの人形っていうのは1コスのアミュレットでカウントダウン1、ラストワード自分のリーダーを1回復、カードを1枚引くという風になっていて、攻撃力のないフォロワーなんで、墓場を貯めたり、あとこのね、ルナの人形でドローを進めたりすることができるフォロワーになってます。で、ベルエンジェルはもう2コスト02守護があるフォロワーですね。で、ラストワードで1枚カードを引くという効果があるフォロワーになってます。でスカルバンデットですね。こちらもちょっとカードの説明見ていきたいと思います。で光線時スケルトン1体を出す。ファンファーレネクロマンス4、突進と必殺を持つ。ということでね、光線時にスケルトンを出すという効果を持っているのと、ネクロマンス4で突進と必殺を持つことができます。1回光線すればスケルトンが1体場に出てくるので、スケルトン1コス11でね、低コストのフォロワーなんですけども、墓場を増やしたりね、破壊したりと、いろいろね、使い道があるフォロワーになってます。指紋をつなぐものですね。ファンファーレでラストワードを持つ2コスト以下のフォロワーを場に出すんですけども、このデッキの中にね、入ってるラストワードを持つフォロワーっていうのは、このベルエンジェルだけしか入ってないので、ファンファーレでね、ベルエンジェル確定で出すことができます。ベルエンジェルはデッキに3枚しか入ってないので、指紋をつなぐものをね、出すときに、デッキの中のね、ベルエンジェルの枚数っていうのを覚えておくといいと思います。指紋をつなぐものを出したのに、ベルエンジェルがね、何も出ないとか、指紋をつなぐものに進化を切ったのに何も出てこないとかね、そういう事態になってしまうので、そこはね、気をつけておいた方がいいと思います。で、破壊によるドローと墓場稼ぎですね。自分の場のフォロワーを破壊してドローをしながら墓場を稼いでいきましょう。で、クランプスね、これは新しいカードなんですけども、カードの効果を見ていきたいと思います。で、主にね、アクセラレートで使っていくので、アクセラレートの効果を見ると、アクセラレート1、自分のフォロワー1体を破壊する。カードを1枚引く。相手のリーダーに1ダメージ。自分の墓場をプラス2する。ということでね、場のフォロワー破壊して1枚ドローできるのと墓場プラス2します。で墓場プラス2って言ってるんですけども、このクランプスのアクセラレートを使った時点で墓場プラス1されるのと、場のフォロワーを破壊した時点で墓場プラス1されるので、このカードを使った瞬間に墓場プラス4ですね。都合、そういう形になります。で、次に忌まわしき最短ですね。こちらもカードの効果を見ていくと、自分のフォロワー1体を破壊する。このバトル中破壊された時ラストワードを持っていたコスト2以下の自分のフォロワーと同名のフォロワー1体を出す。それはプラス3プラス0されて突進を持つ。その後、このバトル中破壊された時ラストワードを持っていた自分のカードが5枚以上なら、さらにカードを2枚引く。10枚以上なら1体ではなく2体出す。となっていて、このデッキにね、入ってるラストワードを持つカードっていうのは、さっきも話した通りベルエンジェルだけなので、もしね、ベルエンジェルが破壊されている状況だと、3-2突進のベルエンジェルが出てくる形になりますね。で、ベルエンジェルはね、ラストワードでカードを1枚引くっていうのを持ってるので、それがね、ドローにつながる形になります。またね、カードの説明のところでもお話ししましたけども、ラストワードの破壊枚数が5枚あったら2枚ドローできるので、ここも覚えておくといいと思います。で、場のフォロワー破壊しなきゃいけなくなってしまうんですけども、破壊するフォロワーですね。
先ほど、序盤の動きのところでお話ししたようなね、低コストのフォロワーですね。低コスト、低ステータスのフォロワーに、このクランプスとか今式最短を打って、ドローを進めながら墓場を増やしていくという動きをするのがね、いいと思います。次にね、ネクロマンス10を達成しましょうというところなんですけども、墓守進化プラスネクロマンス6でネクロマンス10達成というところですね。で、性質の墓守ですね。まずはカードの効果を見ていきたいと思います。ニコス22のネクロマンサーフォロワーです。自分のターンごとに1回自分がネクロマンスしたとき、自分の墓場をプラス4する。ファンファーレ自分の墓場をプラス1する。進化時ですね。相手の場に選択できるフォロワーがいるならネクロマンス4。相手のフォロワー1体に4ダメージということでですね。進化した後墓場をプラス4するというところで、ネクロマンス消費しながら増やせるんですね。で、そこでネクロマンスね、もうすでに6達成していた場合は、こちらに書いてあるカードですね。ルナのネクロマンス6とか、シャオもね、ネクロマンス6でリアニメイト4ができたり、霊体の侵入ですね。使うと、ゴーストを場に出して進化するというところですね。ゴーストは1コス11のフォロワーなんですけども、進化して33ですね。で、失踪を持っていて、ターンエンドで消滅するというようなフォロワーになってます。なので、この墓守の進化とネクロマンス6を組み合わせると、これでネクロマンス10達成できるので、もしね、手札に数字がないという時には、このさっきのね、優先順位の中でもお話ししましたけども、ネクロマンスの消費を10っていうところを達成して、次のターンにね、数字の直接召喚を狙うことができます。次、ケルヌンノスの使い方ですね。スージーとセットで進化を稼げるカードになってます。カードの効果を見ていくと、ニコス22のネクロマンサーフォロワーでファンファーレ早々したならカードを1枚引く。ファンファーレこのバトル中自分がネクロマンした値の合計が20以上ならリアニメイト10。進化時リアニメイト4、ということになってまして、ファンファーレで早々するんですけども、その時ね、もし数字が手札にあるんだったら数字を早々するのがいいかなっていうところですね。で、注意点が1個あって、グリームニルがね、手札にあって邪魔だから早々してしまおうというふうに思う時もあるかもしれないんですけども、グリームニルはね、4コストなんで、早々してしまうと、リアニメイト4使った時に数字が出なくてグリームニルが出ることになってしまうので、グリームニルは絶対早々してはいけません。進化した時にリアニメイト4で数字を復活させると、数字が進化するというところですね。で、2コストで44と34の盤面構築と、2回進化が稼げるという風になります。なのでね、できれば数字が一度破壊された状態ですね。早々されたり破壊されたりして、墓場にある状態で、このケルヌンノスに進化を切っていくのがね、強い動きかなというところですね。で、終盤に向かうにつれて、進化回数をどんどん稼いでいきましょうというところですね。複数回進化を稼ぐことで、スケルトンレイダーのコストをね、どんどん稼いでいきましょう。で、数字はね、何回も言ってる通り直接召喚で、とか場に出た時に進化しますというところですね。だいたい早いと4ターン目にネクロマンスの10消費できるんですけども、標準的には5ターン目とかにですね、ネクロマンス10消費して6ターン目に直接召喚みたいなね、流れが多いかなと思います。ケルヌーノスは今説明した通り、進化した時リアニメイト4するので、数字が出せれば2回進化が稼げる形になります。で、ルナはネクロマンス6で EP を1回復するので、回復した EP を進化に回すということができます。で、シャオもね、ネクロマンス6でリアニメイト4なので、これで数字が出せると、1コストでね、1回進化稼げる形になります。で、霊体の侵入も同じように、ネクロマンス6でゴーストを場に出して進化するので、こちらのカードもね、1コストで進化が1回稼げるというところになります。ということでね、最後はリーサルの取り方になります。で、直接ダメージが出るカードを組み合わせてリーサルを狙っていきましょう。スケルトンレイダーは相手フォロワーの破壊ごとに1ダメージと44失踪になります。なのでね、この最初の1体破壊とこの1ダメージにですね、全体1ダメージを組み合わせて相手の盤面を
更地にすると。でその後グリームニルを使うと、2×5 のランダムダメージが飛んでくんですけども、相手の場にフォロワーがいなければ、10点相手のリーダーに入る形になりますね。でケルヌンノスはネクロマンスの消費が20に達成しているとファンファーレでリアニメイト10が出てくるので、ここでねスケルトンレイダーが出せるととてもね強力ですね。でデータの侵入も繰り返しになりますけども、ネクロマンス6で33の疾走が出てくるので、これもね打点として利用できます。こんな感じのカードを組み合わせてリーサルを狙っていくというのがね、このデッキの勝ち方になってきます。というところでね、対戦リプレイの方を見ていきたいと思うんですけども、後攻6ターンにね、スケルトンレイダーとグリームニルを出して勝つという試合のね、リプレイを見ていきたいと思います。はい、マッチングいたしまして、お相手はビショップですね。対戦よろしくお願いします。序盤にね、出したいカードがなかったんで、全部返して、ベルエンジェルとね、スケルトンレイダーが引けました。そうね、序盤は、ベルエンジェルを置きながら、ドローを進めていく形になるので、ちょっと飛ばしたいと思います。はい、進化ターンになったんで、ケルヌンノスでね、数字を操作して進化を切ることで2回進化稼げます。で、数字がね、攻撃するときにリアニメイト2で他のフォロワーの爆破ができるので、これでケルヌンノスがね、5-4になって聖地の守護獣を取ることができました。で次のターンにね、ケルヌンノスとシャアを使っていきたかったんで、この霊体の侵入はね、このターンで使って、墓場稼ぎにね、しました。はい、5ターン目ですね。もうここで進化3回が見えてる形になります。で、グリームニルはね、操作しちゃいけないので、紐をつなぐのものを操作して、でケルヌンの進化で数字が出てきて、これで4回進化ですね。さらにここで、墓場が6あるので、ネクロマンス6でシャオの数字のリアニメイト4でまた出てきて、クランプスでね、ドローと墓場をために行くというところですね。で、スージーのこの攻撃時の、リアニメイト2が2回発動するので、これでネクロマンスの消費も10達成というところですね。で、あと、手札に加わった数字は2枚目なので、デッキにあと1枚数字が入っているので、次のターン開始時にね、直接召喚で出てきて、進化6回目、スケルトンレイダーのコストが2になって、スケルトンレイダー2コスト、グリームニル4コストをね、相手に出すことができます。ここでね、相手は4体盤面に出してきてくれたので、ここにね、相手のリーダーに4点入るということですね。スケルトンレイダーが場に出た時に1体破壊して、それで1ダメージが飛んでいくというところで、ここでグリームニルで、ランダムダメージ10点分ですね。で、ここでスケルトンレイダーに進化を切ると、ぴったり7点出るというところで、こちらの勝ちと。後攻6ターンで、進化6回して、勝ちですね。対戦ありがとうございました。ということでまとめです。進化ネクロは、カースメーカー数字の能力で進化回数を稼ぎながら盤面を作り、強力なリーサルを決めるデッキです。面白そうだなと思った方はぜひ使ってみてください。このチャンネルではですね、シャドーバースの初心者向けに今回のようなね、デッキ紹介なんかの動画を投稿しています。今後の予定なんですけども、診断でいろいろなデッキが追加されているので、進化ヴァンパイアとか守護ビショップとかね、
ちょっとね、触りながら、紹介していけたらいいなと思ってます。で、チャンネル登録していただけるとね、動画を投稿した時におすすめに表示されるので、今後のね、動画気になるなっていう方は、チャンネル登録をお願いしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。